自由をその手に勝利を約束しよう。覚悟決めて閉じ燃やせスーパードラゴンボールヒーロー。時の狭間で静寂が宇宙を滅ぼす歪みを生み出す矛盾だらけの制約が変える世界ものとも描いた夢に近づいてるかい。君が決めたその限界をぶち壊せ自由をその手に勝利を約束しよう。心の叫び解き放って逃げるな負けるな君自身に覚悟決めてどし燃やせスーパードラゴンボールヒーロー。掴み取ろうぜ自由を。龍拳炸裂超フルパワーサイヤ人4限界突破。魔人サルサプティン。おめえたち知ってんか。昔俺たちが倒した暗黒魔界の魔人です。なんだおめえたち悪いやつか。宇宙樹の壊し方知りたくない？何？焦ってる。ま、無理ないか。これが現状だ。ひどい。お前本当になれるんか。ベジータあいつをどうすりゃ倒せる。孫悟空、昔ジャークリュウと戦った時にやったやつ、あれをやれ。あれか。おめえたち木を俺たちに集めてくれ。なぜこの俺がそんなことを。やりましょう父さん。よしみんな行くぞ。
頼むぞ。もう一人のオラ、何が起こるか見てみて。任せときな。みなぎってきたぞ。これがサイヤパワーか。なんというエネルギーだ。超フルパワーサイヤ人砲、限界突破だ。ベジータ、あれをやるぞ。つべこべ言わずにさっさと片付けるぞ。この拳に俺たちサイヤ人のパワーを込める。有限爆発。ここまでか。すっげえパワーだったな。当然だ。俺様の気を分けてやったんだ。これくらいやってもらわないと困る。そうだな。宇宙樹のとこご案内。スーパードラゴンボールヒーローズ自由激震超フルパワーサイヤ人4限界突破のベジータゼロ、孫悟空ゼロが登場。邪念場を破った超強いダブル究極龍拳をゲームでも使いこなせ。最大7枚君だけのドリームチームでドラゴンボールの世界へと飛び込もう。あの名シーンがよみがえる。終わりだ。邪念場との激闘を制したゴジータに初めてスーパーサイヤ人になった孫悟空、熱いバトルを体感しよう。スーパードラゴンボールヒーローズビッグバンミッション3弾好評稼働中。何が出るかな。ブースターパック2発売。ビッグバンミッションチャンピオンシップ2020開催決定。オンライン予選に参加しよう。やっと宇宙樹にたどり着いたぞ。行くぞクヨ、勝負だ。次回スーパードラゴンボールヒーローズ暴走の恐怖悪のオーラ再び、絶対見てくれよな。